けど、そのあなたにとってアイドルとはというちょっと難しい質問かもしれないんですけど、お聞きしても大丈夫ですか？なんか憧れてるアイドルさんとかいたら教えてほしいなと思うんですけど、はい、さやぽんです。はい、さやぽんさんにとってのアイドルってどういう存在とかありますか？私にとってのアイドルは、見ている人を笑顔見せたり、楽しませたりする。ちなみに憧れてるアイドルさんっていらっしゃるんですか？もう私がそのアイドルなみたいな感じで、かっこいい。もうじゃあそういうアイドルになりたいなっていう感じですね。私は少しでも多くの人にホワイトラビッツを知ってもらえるように頑張りたいです。あ、ホワイトラビッツの鏡ですね。すごい、じゃあもうこれから今は今鳥取からも他の県とか東京とかいろいろ行ってホワイトラビッツをどんな人に知ってほしいなっていう気持ちですよね。はい、憧れてるアイドルさんとか好きなアイドルとかいますか？46さんが結構じゃあ、音楽聴いたり学校で給食時間の放送で流れてるんです。1年生の時から流れてて、はい、その曲を調べたら、はい、乃木坂だったから、はい、それが好きなの。毎日結構じゃあ流れてる。同じ曲が、ちなみに同じ曲は何か洗脳のような毎日給食時間すごい学校です。今日は音楽給食に流れるね。それね、あの先生方の意図を知りたいですよね。すごい、食が進みますね。ありがとうございます。はい、私は初めて、はい、大阪でやらせてもらった時にすごく皆さんが喜んでくださったので、私もそんな皆さんが喜んでくれるような、はい、あのアイドルさんになりたいなと思って。大阪でやった時結構盛り上がったんですか？まあ、お客さんは結構離れてたんですけど、はい、でもなんか楽しくって、はい、すごくそれで頑張ろうかな。やってて楽しいのが一番大事ですね。ちなみに好きなアイドルさんは？私すごく恥ずかしいんですけど、はいはい、ラジオで出会ったピンクレディさんが大好きで。全然恥ずかしくないですよ。もうアイドルの頂点じゃないけど、すごい一時代気づいた方なんです。曲とかすごいいいですよね。はい、踊りとかも真似しやすいし、はい、渋いですね。なんかピンクレディ好きって結構好感度上がりますよね。なんか、いや本当あの曲とか改めて聴いたら全部かっこいいから、ちなみにどの曲が特に好きとかあるんですか？特にでも全部好きです。もうじゃあああいうちょっとこう昭和の歌謡曲っぽいテイストがチャンピオンさんは好みだったりするんですね。はい、須田聖子さんとか、中森明菜さんとかありますし、すごい、ちょっとそれ下手さんの未来が楽しみですね。なんかそういうね、アイドルを聴いて目指すっていう、ありがとうございます。